皆さんこんばんは。株式会社サンイチャンネルです。本日は奈良県のね平城京のすぐ近くガッツリ県さんに来てます。なんと立派な平城京のね平城京今はそんな状況飯を食べる状況行ってくるぜ行ってくるぜ行ってくるぜこうねアニメが置いてあったりしますね中にね。すごいこうね漫画があります。いいお店です。すごいね専務ね。何組待ちでしたっけ？何組待ちでしたか？3組待ちですよ皆さんね。3組待ちやばくないですか？これもう品切れが出てるんだよねこれね。ハンバーグチャーハンがね品切れね。いや人気店違いますね。待ちが待ち遠しい。はい、平城京ラップやってくださいよ平城京。へいへいへい、ここは平城京そういう状況腹ペコだぜイエイイエイイエイ、ここは平城京腹ペコの状況イエイイエイ。もうすげえね、もうラッパーだよねある意味、ある意味ラッパーこの状況腹ペコのおよそかもうこのラップだけでちょっと一本の動画にするかだけどセム、ご飯のおかわり自由じゃん。そうですね。だからね、はい、すごいね、カウンターとか見てもさ、やっぱセムとか俺みたいな人ばっかだね。ね、痩せてる人がね、細い人いない。少ないね。今の家族の方はね、すごい痩せて、うん、あれで綺麗な人だったけどね。大食いの聖地ですね。あ、大食いの聖地ね。はい、まあメガ盛りで出てきた店なんで。隣とかにさ、はい、家の隣とかにあったらもう150キロ目指せるよね。確実に。ね、目指せるね。はい、町のご飯や平城京イエイがっつりてイエイそんな状況腹ペコイエイイエイ死ねばいいのに。ご飯カレーおかわりこちらです。こうしてね婦人席があったりね、こうここにカレーとご飯がねあるんですよね。メニューがとりあえずすごいあるんですよね。エビフライ定食ね、こうね、まあこっちは LINE のポイントとかですけど、はい、こちらがね定番メニュー。あとはねこれもつ煮込みとかね、ありますね。はい、キッズ定食もあります。だからね、フライとかね、自分が好きな本数だけ値段が、本数だけ食べ、好きな本数だけ食べれるんですよね。あ、これね、自分がね、はい、好きな本数だけね、フライを食べれるってすごいですよね。唐揚げはなんかもう、個数でね、値段が変わるんですけど。あ、唐揚げもね、はい、すごいね、これ、はい、こんな感じってことですね。はい、ありがとうございます。今ね、専務の聞いたんですけど、赤い点がついてるのが時間かかるって言ってましたね。そうですね。もうこんな感じですごい、全部美味しそう、これこりゃ満席だわ。はい、こういうのね、こういうのがね、あ、この赤い点がね、はい、たまたま今日はってことですよね。炒め物がかかるってことですよね。はい、はい、もう全部美味しそう、これこれ、すごいすごい感じね、あります。しかもハンバーグ終わっちゃったって言ってましたもんね。あ、ハンバーグ終わったって書いてありましたね、はい、あ、じゃあ何があれなのかな。そう、定食何でもすごいねこれ、はい、びっくりしちゃうびっくりしちゃうびっくりしちゃう、これ定食これね、これびっくりしちゃう、何これはい、すごいな、どんもののジャンボの大盛りレベル 1.5 キロとかね。もうそんなの増えねえよ1.5 キロ、はい、何でもあるね。ありますね、何でもある。和食から中華から洋食まで、すごいね、はい、ビビるぐらいの量ですね。はい、はい、こんな感じになります、はい、すごい、メニュー紹介だけですごい時間ですよそんな状況平常今日ちなみにね、定食を頼むとご飯とカレーがね、おかわり自由みたいです。ずっと唐揚げ食べてる気がするんだよね。だからね、それでもいいけど唐揚げ食べたい俺は。じゃあ唐揚げにしますか。じゃあ唐揚げ定食にしましょうよ、全部。はい、僕唐揚げいきます、はあ、何個食べますかね。唐揚げ定食の、特大とチキン南蛮定食ください。はい、お願いします。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。すごいよこれ、ハンバーグのね、定食の一品セットっていうのなんかつけても920円だよ。すごくない？めちゃくちゃ安いよね。すごいよね。安すぎだよね。でご飯からおかわり自由でしょ。あ、すごいよ。安すぎ。ハンバーグの食べたかったもん。うん、人気なんだろうね、多分ね。しかもね、ハンバーグね、大きさ選べるしね。400g で1210円だよ。この値段ありえない。安いよね。ありえない。安すぎだよね。めちゃくちゃ安い。俺は本当地元にあったら来ちゃうよ、うん、地元にあったら体重がね、普通の店だったら2000取るもん、うん、ね、
そうだね。だってドレッシングこれですよ。ソースこれですよ。醤油これですよ。だってね、人気があるからね、これで大丈夫。全メニュー制覇したいぐらいだよね。うん、したいぐらい。ね。ご飯ね、これから食べるんですよ。すごくない？これ、すごいご飯。はい、社長これ。ちょっとこれ大きさ見て。これちょっと無理だ。大きさ見てこれ。大きさ。これ、この大きさ見て。これちょっと。やばいでしょこれ。これ。これちょっと普通じゃないです。普通じゃないね。はい、せもこれご飯何杯おかわりいけるかな。ご飯いけるっていうかもう食べれるかどうかっていう。まあやりますよ。いただきます。はい、どうぞ。食べてください。すごい唐揚げ。どでかいなこれ。でかいっすよこれ。もうこれまずはもう。これはこの店がね唐揚げおすすめなんでいただきます。うまい、うん、口に入れた瞬間うまい、うまい、あんこい、よし、熱々もね、ジューシー、うん、幸せそうだわ、もう、うまい、うん、昨日からね、唐揚げばっか食べてるけど、もう一番うまい、いいですね、幸せそうで、ゆっくり食べてくださいね、うん、はい、うまいです。全部うまいしか出ないもんね、うん、あんまりうまいって言わないのにね。いや、うまいですよ、この唐揚げ。ねえ、すごいですね。びっくりです。金南蛮定食、これもでっかいよね、これ。でかいです、でかい、普通にでかいです。すごい。はい、いただきます。これもでかいな。これね、南蛮をね、せっかくなんで南蛮つけてから、いただきます。もうね、違う、こんなね、700円、800円のクオリティじゃねえ。やばすぎる。これ来るよ、お客さん、間違いない、間違いない、絶対来るよ、平常今日。はい、以上。辛味3つとかの定食でもいいよね。ご飯おかわりしてね、うん、カレーもあるんだからね。確かに、カレーたどり着かないよ。これ、家族セットだよね、うん、家族3人で行けるぐらいのセットだよね、うん、いけないかな。行きますけど。さあ、専務の唐揚げね、私一ついただきます。一、うんうん、ついただきます。一個じゃなくて。なんかさ、うん、何唐揚げこれ。普通の唐揚げでしょ。醤油？あ、醤油、生姜とか。うん、ああ。うまっ。うん。まあ、オーソドックスは、うんうん、鶏が柔らかいじゃん、それだよね。柔らかいですね、すごいね、鶏が柔らかい。でも、ベースは同じじゃないですか。うん、ポップの方がもっと柔らかい。うん、私はご飯とカレーおかわりいきますよ。今、キャベツと唐揚げ中です。うん、柔らかくて大きくて量が多い。はい、ご飯、カレー、マヨネーズありましたよ。マヨネーズあったんすか。はい、デブの素来ました。デブの素。味変は、味変ね。じゃあ、せっかくなんでマヨネーズね、いきます。マヨネーズとね、唐揚げ、当然合います。カレーもね、具が結構入ってて、これ、じゃがいもとか、これ具が結構入ってる。全部に食べてほしい。これもう子供のカレー。ああ、うん、じゃあ絶対好きなやつですね。来ました、来ました。
これめちゃくちゃ普通に美味しそうなカレーじゃないですか。いただきます。マヨマーからマヨから。専務カレーでしょ、うん、甘口でしょ、うん、もう甘口です ね、うん、ソースが入ってんのかな。すごすぎる。あ、汗もない止まんない。すごすぎるボリューム。すごいですね。すごすぎるボリューム。ユリッチ美味しいでしょ。ユリッチじゃない、これ美味しい。めちゃくちゃ美味しい、うん。はい、ラスト食べます？大丈夫です。大丈夫ですか？ああ今、お腹的には6ぐらいですか？いいや、ギガ、ウルトラギガ6ですよね。ああ全部のすごい汗。すごい。はい、完食。やばかった。やばいね。これやばいっすよ。やばい、やばい。ごちそうさまでした。本日はね、奈良県にあるね、がっつり亭さんにお邪魔させていただきました。これもうすごいね、全部ね。14個ですよ、唐揚げ、どでかいの。ねえ。これすごかった、本当に。でもめちゃくちゃ美味しいよ。地元にあったら間違いなく行きたい、うん、あれですね。行きたいね。定食屋ですね。毎回これ食べたい。本当ね、ここは絶対来た方がいいです。ぜひね。旅行とかで来た際にね、寄ってみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございました。それではね、みんな、バイバイ。バイバイ。もう、腹パンだよ。腹パン、腹パン、腹パン、腹パン。